始まりましたね。それでは早速参りましょう。エントリーナンバー1番、一輪のバラ、どうぞ。そしてバラのイメージが赤だったことから赤へのエッセンしました。工夫したところを教えてください。工夫したところは色違いのサテンや生地を使用し、バラの花びらが重なっている様子をスカートで再現したところです。サテンの上にも花柄のレースやチュールをつけて色々な赤を取り入れました。他にも後ろのリボンが歩くと揺れるところです。バラの花びらが風で揺れるところを表現しました。細かいところまでバラを表現した衣装ですね。一輪のバラの皆さん、ありがとうございました。続いてエントリーナンバー2番、切迫表紙、どうぞ。
まずはじめにタイトルとテーマを教えてください。作品タイトルとテーマは切迫表紙です。ピンクスタシブロの女性を女性を愛してくれた人で女教師内で美しい花を咲かせることから梅の花を形容する言葉でもあります。芯があり澄んだ心を持った日本人古来からの美しさを雪と赤い梅の花で表現しました。工夫したところを教えてください。芯のある女性の姿を表現するために何色にも染められない黒色をベースに梅の柄の生地を選びました。白色のファーで木をくすんだ心を表し梅を着物の柄と赤い帯、髪飾りで表現したところです。背景と白色の傘が重なるところも見どころです。またテーマである切迫表紙を表現するために既存のもののリメイクではなく着物を一から作ったこともポイントです。日本の和を感じさせてくれるような素敵な衣装ですね。切迫表紙の皆さん、ありがとうございました。さあ、ここでフィックデザインゼミの皆さんの登場です。高校2年生がフィックデザインゼミで1学期にスカートの制作をしました。これらのスカートは採寸から裁断、デザイン決めまで全て自分で行い、個性豊かな作品に仕上がりました。それでも踊りたかった、眠れないか、情熱の日はいつしかいつもいるか、花からいつに会える、踊ればいつか消える、何も言わないはずだった、なのにまだ愛そう。緑と青が色鮮やかでとても素敵ですね。
記事の皆さん、ありがとうございました。続いてエントリーナンバー4番ピンクフォーエバーです。どうぞ。Thank you.
ルはスワンレイクで、テーマは華麗で強い女性です。工夫したところを教えてください。最初のドレスは女性らしく華麗な雰囲気があるのに対し、白鳥の姿になった後のドレスは黒を中心に使い、意志のある強い女性の雰囲気が伝わるようにし、ドレスの変身後のドレスの変化はもちろんなのですが、羽の形は本物の白鳥の羽の形そっくりにできるよう工夫しました。白と黒がとても美しくて、私も圧倒されてしまいました。スワンレイクの皆さん、ありがとうございました。以上で5グループ全ての発表が終わりました。各グループの皆さんは舞台にお戻りください。